元就君が留守にしていた厳島だ。落とすのはわけないさ。いい具合に番犬も見つけたしね。ちくしょう、いつまでも小生に構わないでくれ。小生とっくの昔に豊臣軍を抜けてるんだよ。なんで俺様まで捕まっちまってるんですか。俺様はもう誰の指図も受けないんだよ。褒めを垂れよ。速やかなる降伏もまた了承の証しぞ。俺も真似してみよう。さて君たちよ、どちらがより有能か僕に見せてくれるんだろう。なんと凄まじいの一言ですか。もう疲れたの。てめえのせいだ。こいつ、いや、ちっ、久しぶりに会ったってのに、なんだその態度は。やい、またべ。小生は元主だぞ。忘れたか。忘れたくても忘れられるか、バーカ。死者の占領、必ず一死なし。愚者も占領、これ一徳なし。言いたいことわかる？おうおう、小生は知性派だぞ。いや、なんだその目は。もし、一が先に死んで長政様だけ生き延びたら、あなたのようにおかしくなってくれると思う？知らねえ。そんなこと俺様に聞くのか。こうして優しくなれるだけで人は倒れていくのね。君は官兵衛君との二兵がお似合いだよ。そんな官兵衛さん、どうしたんだい。元同軍同士、仲良く敵を買ってくれ。うるさい。鎖がついてても小生は犬じゃないんだよ。このまま受けに回るとまずいな。私の妻にそれ以上触れてみろ。ただでは済まさんぞ。やれやれ。僕は君たちの力を過信していたかな。うわ、違います。アホ感が台無しなだけだ。これは何でやっている。仲間割れか。魔王の妹、一体何に怯えているというのだ。での再会を果たそうぞ。連れて行ってあげるね。優しい思い出の中に。常識破りの思考と行動力だ。だから君は侮れない。意外とね。おいおい、
そんなに褒めるなよ。ただめちゃくちゃに暴れたいだけなんじゃないの、あの人たち。君にこの大役は重すぎたかな。自分の穴ぐら、いや鉄格子に戻りたまえ。ちくしょう、すぐに出てやるからな。こらまとめ、元主よ、アホだのバカだの脳なしだのこき下ろすやつがあるか。この恩知らず、恩知らずだ。お前が無能だったから俺様は日の目を見られなかったんだろうが。やれやれ、いい加減にしてくれないか。二人とも、まったく呆れて物も言えないとはこのことだよ。兄者め、こんな風に育てたこと自体は紛れもなく悪だぞ。そうね、あなたとあなたとあなたはさよなら。みんなが長政様を苦しめる、将軍様も姉様も一も。兄様が言ってた、泣かぬなら殺してしまえって。構えられよ、いざ我が家臣の仇。眠りたくない。だが巻き返せるとは思わぬ。穴蔵はいいぞ。暗くてジメジメしててな。言われなくても分かってるよ、だろう。慌てなくていい、時間はまだあるさ。とても寂しくて、この暗い場所に。行ってらっしゃい。家臣の誇るがままに。手柄袋がゴロゴロ横たわっておるわ。そこにいるのか、イチ。なんでイチに見えるところにいて。くっそー、やってられるか。なぜじゃ、やってられん。どうだ、また昔みたいに。誰がアホか。安兵衛さんを倒して名を上げてやる。アホか、お前の声、俺様の盾になりやがれ。こら、まとめ、元部下のくせに生意気だぞ。許せ、一。貴様の心一つ救える、この脆弱な戦を。クマ、罠だ。こっちには罠があるぞ。行くぜ。家庭内乱世、巻き込まれても俺らに勝ちはねえぞ。1対100で戦っても負けないだろうぜ、大将は。死んだ人はね、あちらの騎士でお花になるの知ってた。敵が弱いんじゃない、大将が強すぎるんだ。ウアンとサワンがあるならば、我らこそが無数の弓よ。俺思うんだ、長政様は超戦国級の幸運なんだって。イチ、あまり長政を突き上がらせてはダメ。たまには締め上げてやりなさい。そんな、長政様に嫌われちゃう。
の瞳はまことこの世に向けられておるのか。お前さん、ずいぶん人相が変わったぞ。苦労したんだな。適当なこと言ってんじゃねえ、アホか。俺様は昔からこのまんまだろうが。何勝手にやられてんの、君。ねえ。なあ、お前さん、この枷を外せるか。うるせえんだよ。あなた様と肩を並べてみせまするぞ。失礼したね。彼らを頼った僕の失策だ。甘んじて非難を受けよう。叶うと思っていたのならいかにも愚かな楽観よ。決めてきたってんだ。お主ら、そのような及び腰で戦は務まらぬ。そろそろこの戦も終わりにしようか。悪いね、急いでいるんだ。早く済ませよう。僕がこうして夢を見ていられるうちに。君も。まとめて相手してやる。覚悟しやがれ。番犬にもならない上に主人に噛みつくとは。しつけが必要なようだね、二人とも。調整は強い。一生分の運が丸々残ってるんだよ。そりゃあようざんしたね。ちょ、容赦ないな、お前さんは。もう疲れたの。一人の望みを叶えんがため、あまたの心が立ち並ぶか。今日のところはこれくらいにしといてやるよ。おさんがいたことが今日一番の不運だな。その程度ならかつて豊臣にいたという事実は忘れてほしいものだね。恥ずかしいよ、僕は。クソめ、痛いなら痛いって泣き叫んでよ。我慢しないでさ。僕の思惑だって外れることはある。ごく稀にだからね。お前ら閻魔町の陣にみんな繰り上げた。打ち塗るは夏の夜の儚くも後の名。